入れて、右脚頑張る。そうそうそう。よし、よし、よし、そうそう。逆。もう一回。もう一回ダブ。ダブ。オッケー。これ曲がれもう。そう、ここ頑張るね。プッシュ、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 プッシュ。オッケー、オッケー。もうあと3周ぐらいだな。